いい企画思いついちゃった。はじまきよしろうの質問コーナー、ジャックのコーナーということで、今日は、あつのうらさんの質問コーナーっていうハッシュタグがね、出てるんですよ。でね、それ、勝手に質問していきたいと思うんですよね。いやー、このなんか底辺 YouTuber みたいな、みんないいでしょ。だって僕、面白い回答できるから。っていうのね。で、俺は、編集が嫌いだから、で、プライバシーの侵害とかもあるから出さない、ここに。なんで出さないかっていうと、簡単に言ってね、プライバシーの侵害になるからって言って、名前とかね、ID とか全部読んじゃう。嘘です。ID は読まない。はい、花って人ですね。いつも応援してます。よくわからない、表情、ハート、いきなりですが、お二人は結婚してるのに、他の異性、友達など知り合いと付き合ってみたいな、など思ったことありますか？ぶっちゃけでお願いします。結婚してないですけどね、私。ということで、次の質問です。つむつブランドの調子はどうですか？インストールしただけです。あ、丸カピさん。子供の頃何になりたかったですか？子供の頃は何になりたかったかっていうと、あれですね、仮面ライダーになりたくて、スーツアクターになりたいなって思ってたんですけど、断念した理由が、単純に、俺は、あの格好でイトーヨーカ堂で会計を済ませれるのかって思って、恥ずかしいなっていう思って、俺は仮面ライダーになるのをやめました。萌えかさん、お互いが思う相手といて幸せだなぁと、感じる瞬間は、お互いのもう片方がいません。喧嘩はないとおっしゃってましたが、二人はお互いにここはムカつとかイライラしてしまうってことはないんでしょうか？あと、厚郎さん、本当に怒るそうなので、どうやったら天使のような心を持てるのでしょうか？天使から奪ってください。子供の頃の夢って何でしたか？子供の頃の夢っていうと、なりたいものっていうのは違うと思うんです。やっぱり僕はね、子供の頃の夢はあれですね。特にないですね。夢はなかったです。って言うと、やっぱ、つまらない質問なんで、質問したやつがつまらないって言ってんじゃなくて、俺がつまんないっていうね。子供の頃か、何になりたかったんだろうな。なんかおもちゃに囲まれていきたいですね。はい、とにかく、いろんなおもちゃに、おい、OBS 開くな。重くなる。あつのうら質問がない。総研さん、絶叫が苦手でディズニーに興味がないこと、どんなルートでランドを回ったらいいと思いますか？チュロスずっと食べまくったらいいと思います。ルートどこだろうな。ランドルートか。絶叫が苦手でしょ？俺も言ってるんですよ、一応。だから、チュロス食べるでしょ？まず。チュロス食べるでしょ？で、ハニーハントのとこのポップコーン食べるでしょ？まあ、とにかく食い物ばっか食ってりゃいいと思う。いいね。投げやりだな。厚野の質問コーナー。佐々木うさめろ、ハッシュクスノキン。YouTube を始めたきっかけは、YouTube を始めたきっかけっていうのは単純に、YouTube を始めたきっかけっていうのは、あれですね。チョコボールを効率よく金と銀を当てたかったんですよ。で、当てたいから金と銀のチョコボールの効率の開け方、裏技みたいなの調べてたら、チョコボールレビュー動画にあたって、で、その中でも異質な、何か光る人がいて、その開封動画で喋ってる人がいたんですよ。でも喋ってる人なら何人も見たことあるんですけど、その人はなぜかハスカップを紹介してると。北海道限定の飲み物、ハスカップを紹介してる。面白って思って始めました。まあ、それが7年前のことなんですけどね。好きな人とずっと仲良くするためには話し合う以外で何かありますか？金じゃないですか。クリスマスプレゼントは決まってますか？あ、僕が欲しいクリスマスプレゼントですか？ギターアンプとギターシールドですね。あとベルトみたいな。プロポーズされた時を少しだけ再現してみてください。はい。乗りツッコミしようと思いました。でもツッコまない。そこで、いやし、プロポーズもされたこともしたこともねえし、みたいなツッコミすると思うでしょ。そんなクソつまらないツッコミしません。ないです。ということで、ちょっと質問選んでいこう。ねえ、これ。ディズニーで何でもできるなら何がしたいですか？あかりさん。ディズニーで何でもできるなら。ミッキーと殴り合いっていうのを、あえて結構、は嫌です。ミッキーと殴り合いしたら意外に勝てそうなんで、俺一番ミッキーの、ディズニー、シリーズで一番強いやつ誰かって言ったらピノキオなんですよ。
ピノキオって一番喧嘩強いんですよね。でもピノキオと俺は戦いたい。ピノキオと喧嘩したい。いやクリスマスディズニーが始まるシーズン中の食べ物とお土産でおすすめなものを教えてください。肉。二人が今はハマってるアプリ。まあ、俺は黒ひげかな。俺はあのケルケルの実みたいので、なんか人格が3つくらいあるっていう二人かってみたい。じゃあもう一人の僕が今ハマってるものはトレジャークルーズですね。トレジャークルーズで、もう一人の僕がハマってるものはウェーブってゲームです。投げやりだな、質問コーナー。おすすめのコンシーラーは何ですか？コンシーラーってなんだ ?MX157。おすすめの本は何ですか？おすすめの本、ジョジョリオンですかね。はい。ディズニーランドの中で一番好きなアトラクションは何ですか？やっぱプーさんのハニーハントと。言うと、やっぱりありきたりすぎるんで、チュロス屋が大好きです。写真を撮るときに使ってるアプリは何ですか？iPhone でずっと入ってるやつ。iPhone で入ってる。iPhone の初期に入ってるやつ。どんな曲がお好きですか？ジャンルでも題名でもどちらでも構わないです。ザ・ハイローズが好きです。ザ・ハイローズのザリガニっていう曲が好きです。ディズニーキャラクターだと何が一番好きですか？ああ、俺ディズニーキャラクター、ユメロンさんね。ユメロンさん。なんか久しぶりに名前呼んだな。俺ディズニーキャラクター何が一番好きだろう？いやボケたくても、そのまずキャラクター知らねえしな。まずディズニーで俺が一番好きなやつってやっぱね、あれですよ。千と千尋の神隠しです。でも千と千尋の神隠しよりも猫の恩返しが好きで、猫の恩返しの、ギッフェルド実験弁公爵が大好きですね。ジブリです。はい、ふざけました。ごめんなさい、許してください。好きなディズニーキャラベスト3は？好きなディズニーキャラクターベスト 3？ 好きなキャラクター、まず、ディズニーキャラクターって3種類以上いんの？ 2 種類くらいしかいないんじゃないの？あれって。まあいいや。あれですかね。やっぱり、俺強そうな順で、1位野獣、2位サリー、4位ピンキ、ピノキオということで。モヒカンさん、人生の最後に食べるものは何がいいですか？赤子の生き血。ニッシーさん、ダッフィー&フレンズの、これわかんねえわ。なんで、ユメロンさんすごい連投してんな。石川ゆかさん、お互いを動物に例えると何だと思いますか？じゃあ僕を動物に例えると何か。ちょっと、鏡見てみます。なんだろうな、わかんねえな。なんか、人面魚じゃないですか。もし旅行するならどこへ行きたいですか？旅行するならどこへ行きたい？旅行するならどこへ行きたい？お前は暴君熊か？飛び切りの変顔でオープニング挨拶。こういうのって最初に持っていかなきゃいけないのか。うわ、やっちゃった。じゃあこれオープニングで。みんななかったことにして。3。210ということでね、とびっきりの変顔です。二人はランド派シー派？ランドとシーか。まあね、まあうまいもんがアツノさんっていう、ね、やっぱシーですね。やっぱうまいもんがいっぱいあるんで。私もワンちゃんを飼っているのですが、マロちゃんのおすすめのやつ、おもちゃをしてください。ササミドッグ。
始まりました、始まりました、厚野浦の質問コーナー。変顔だって、またお前か変顔って、またお前変顔しろって言うのか、嫌だよ。はい、ということで、質問がね、飛ばしたのが2割、これ飛ばしてます。で、発見、新しいのが来ました。あ、ごめんなさい、すべてのツイートしてなかったわ。じゃあ、こっからまた読んでいきますっていうね、ダラダラだね。それぞれの YouTube チャンネル名を変えるとしたら何に変えますか？よろしく、TV、ズズズズズズズですね。お二人それぞれ今一番欲しいものは何ですか？俺が今一番欲しいものは、まあ、右手から永遠に唐揚げが出てくる能力と、左手から永遠にとんかつが出てくる能力、唾液がメロコーラですかね。はい、すいません。なんかあ、もうないな、もうなんかディズニー系ばっかだからないな。ララララシロットドラゴン、あ、めっちゃかゆい。はい、ということで、おしまいですね。はい、おしまいです。ということで、いかがだったでしょうか。人の質問コーナーに勝手に質問をするという、恐ろしい苦行じゃないの、苦しくはないですけど、まあ、人の質問コーナーを勝手に質問代弁するっていうのは、単純にどうせ全部拾われないんですよ、質問。だからかわいそうだなって思っていう情けと偽善の心が生んだ動画になっております。まあ、なんでこの動画出すかっていうと、単純にね、なんか有名 YouTuber が、おお、こいつ面白いことしてんなって言って見てくれて、あの、こいつ面白いって言ってバズればいいなっていう、あの、下心のみで、この動画下心 103% ということで、できてます。まあ、残りの 3% 残ってねえしな、逆残りの 3% だよな。まあ、残りの 3% は、まあ、単純にもう本当そういうことだよって、野心の塊でしたということで、一人でも多くの有名な人に見てもらって、でその人が、うわ、なんかこいつ面白いんじゃないかな、面白いっていうことにしていこうって思わせるような動画を作れるように頑張っていこうと思います。でこれからも僕の動画を見てください。で、僕の動画を見て、面白いと感じるだけでいいです。面白くなくてもいいので、その面白いと思って拡散してくれて、こいつめっちゃ面白いよってみんなに言ってください。で、みんなに言ってくださいっていうので、たどり着いて、なるべく有名な人に言ってください。はい、もう第一優先、有名な人に拡散していってください。なんか発言力のあるすごい有名な人にね、どんどん僕の、こいつの動画面白いぜって言って、ね、出なきゃ死ぬぜみたいな感じの、あの、呪いリツイートしなきゃ、このリツイートを見て人はリツイートしなければなれないっていうね、なんか恐ろしい感じ、風な感じに仕立て上げて、僕を有名にさせてくれ。お前は月光守やかってね、恐ろしいね、怖いツッコミをしました。はい。まあ、これはね、怖いツッコミなんだっていうことを皆さん分かってくれれば僕は幸いですということで、まあ、今日はね、あの、お前は月光守やかっていうね、守やかっていうね、ツッコミだけをしないで生きていってほしい。ただそれだけです。ということでね、またどこか、誰かの質問コーナーで会いましょう。バイバイ。